I'm from the Netherlands. All right, so we're gonna try seafoods from now. Are you excited? Yeah, I'm really excited. Actually, sashimi is my favorite Japanese food. Let's get food. 私はアルコール、今日飲まない。今日飲まない。お昨日。昨日飲みすぎちゃった。鶏と豚だったらどっちがいい？山形さんの豚のしゃぶしゃぶ。うん、豚のしゃぶしゃぶは食べたことがあるんですけど、うん、鶏の鍋食べたことないかも。あ、本当？じゃあ。おいしい、おいしい、すごいおいしいと思う。じゃあ鶏の水炊きにしよう。うん。お一人様一つずつお選びください。これがいいね、はい、俺は塩辛がいいです、はい、乾杯しよう。乾杯乾杯乾杯。うまい。俺もうまい。ビール最高。じゃあ当店の鮮魚になりまして、塩焼き缶煮付けでご用意できます。はい、のどぐろってありましたっけ。はい、のどぐろこちらになりますね。こちらでよろしいですか。はい、はい、のどぐろの塩焼きよろしくお願いします。のどぐろっていう結構高級魚、塩で焼くみたいな。大好きをリコメント、リコメント。安心します。安心します。うん、美味しいと思う、めちゃめちゃ。オランダって魚料理とかってあるの？あるよ、生魚もいる。あ、そうなの、うん、なんかサルディンみたいな感じではなくて、あ、ニシンとか。ニシン、そう。あ、ニシンね、そうだよね。どういう料理？なんか名前とかある？ハーリング、うん、刺身、刺身のよう、に食べてるのに。豆腐ですか？豆腐、豆腐好き？好き。あ、よかった。何が書いてありますか？これがスズキ、マダイ、白身魚がメインなんだよね、この店は。で、マグロとかも美味しいけど、ちょっと置いてないっていうんで、うん、でも本当に美味しいと思うんで。いただきます。うん、おいしい。ホタテは好きなの？ホタテ今食べたやつ。うん、好き。マジで美味しい。これ豆腐なんだけど、普通の豆腐じゃなくて山芋が入ってるんだよね。山芋っていうのはポテトが入ってて、ちょっとね、この食感が面白くて美味しいと思う。塩？塩、もうちょっと入れた方がいいかな。これが白ごま？そうそう。美味しい。美味しい。普通の豆腐じゃない、うん、日本には2回目、うん、2回目ですけど、うん、前は1年半くらいここに。最近戻ってきたんだよね、はい、日本に、うん、でも、あ、今短い間、あと3週間くらい。あ、そうなんだ、はい、なんかプランがあるの？私も YouTube チャンネルを。そうだよね。たくさんビデオを撮る予定です。なるほどね、はい、刺身食べようか。食べよう。今のは醤油だった？醤油、うん、多分ヒラメがね、ポン酢がいいかもしれない。で、ポン酢はこのもみじおろしとネギを入れるといいかも。辛いです。辛、ちょっとだけ辛いけど、そんなに。いい。まあ結構合うでしょ、ポン酢と魚も。これはハギ。うん、うん、美味しい。鍋が来ましたよ。鶏鍋、うん、鶏鍋。やっぱ冬といったら鍋だからさ。私も最近鍋食べたくなった。鍋がさ、はい、鈴木、鈴木、うん、美味しそう。
柔らかい。いつもは飲まないあんまり。あんまり飲まない。あんまり飲まないんだ。ビールの味好きになったのは日本に来てから。だから多分日本のビールの味の方が好きです。なるほどね。一人ではあんまり飲まない。一人飲まないか、うん。俺は毎日飲んでる。おお。毎日。そうそう。アルコホリックかもしれない。うん、まあ私も好きですけど毎日飲むと体の調子が悪い。私はこれ。あ、最後のやつか。じゃあ一個あるから食べて。ありがとう。見えてる。知らない。うん。本当に美味しい。のどぐろ。こういう食べ方したことある？一匹丸々魚が。あるかもしれない。うんうん、多分ある。ちょっと皮がついてるけど、これも美味しいから。ありがとう。美味しそうです。でもそれはそれでさ、作詞に関してはさ、うん、なんで最近さ、社長遊んでくれないんだろうって。あ、なんかね、それはね、それは作詞なんだけど。美味しい。これ美味しいよね。社長が、うん、仕事があったからのこって、社長が、うん、仕事があったから、そんなもん。初めての鳥鍋。鳥鍋。帰りの車の中で、はい。ありがとう。熱いよ。熱いじゃん。そうだね。ちょっと冷ました方がいいと思う。Actually, I'm so amazed because every time I eat with a Japanese person, they can eat like, really hot food and they're like, "What's up?" But they keep eating. And for me, like, it really burns the inside of my mouth. でも俺も好き。この hot foods is always good. Like, but you don't burn? Somehow I don't burn. 冷めちゃうとさ。ちょっともったいないでクオリティが落ちちゃうみたいなイメージがあって熱いうちに食べるみたいな。でもまあ全然これは多分熱すぎる、うん、鍋は特に熱すぎる。もういいかな。どうかな。うん、おいしい。おいしい。鳥、鳥、鳥鍋。うん。うん。美味しい。あ、そうそう、メカスラも系ね。メカ。ちゃんはバトマスが65で。熱い。熱いものがあんまり食べれない人のことなんていうか知ってる？締めだから。知ってない。猫舌っていう。聞いたことある？キャッタン。猫舌。猫舌。聞いたことがある。私猫舌。猫舌。あ、弱い。ペラニャ。ニャイバン。なんかアニマル飼ってる、うん、ペットみたいな。うん、今飼ってない。お母さんは2匹の猫。ああ、そうなんだ、はい、オランダの田舎ってすごいいいっていうイメージ、うん、なんかチューリップとかあの風車ってわかる、うん、風車、うん、ウィンドミオス、うんうん、いっぱいあってみたいな、すごい綺麗なイメージ、うんうん、まあ広いけど日本を比べるとそんなに広くない？小さい国。小さい国。小さい国だけど、あの人は大きいよね。オランダにいると私ちっちゃい。あ、でも日本にいると高い高い。高い？高い、うん、女の子だったらね。疲れてる。あのまだ終わりじゃないんだよ。Not the end。これはね、もうヌードルとか。かもしくはあの雑炊って言ってご飯。言われたから、あ、そうなんだ、分かって。秋葉原はよく行ってますか？あんまり来ないかな、うん、あのコロナの前は秋葉原でよく外国人声かけて一緒にご飯行こうって言って動画撮ってたけど、私も最近よく秋葉に来てます。なんかコスプレとかはあんまりやったりする？はい、やるんだ。どんなコスチューム？うん、なんかアニメとかキャラクターみたいな、うん、アニメのキャラは
ねずこ最近だね、ねずこね。あ、マジで？え、インスタとかにある？あーのー、YouTube で。あー、そうなんだ。はい、でも、昨日はサンタン。サンタン。はい、すみません。猫耳のサンタ。あ、マジで？え、かわいいじゃん。じゃあもうあのフォロワーたちはすごいエキサイティッドしてるでしょ。I hope so。 あ、本当ねずこあった。あ、めっちゃいいじゃん。てかすごい似合ってるね。え、その次はハロウィンライブであのナースになったのね。あ、そうそう。うん、これ最後卵をちょっと閉じて、卵を入れて、で少し蒸して食べる。オランダだとどういう、何を食べるの？オランダ料理もあるけど、そんなに特別じゃない料理。あ、まあ、そうなんだ。いつもは茹でたじゃがいも、はいはい、まあ、フライポテト、うん、と野菜。伝統的なオランダ料理あんまりないの？一つはスタンポット。はい、ママとオランダ料理を作りました。これか。あ、カメラめちゃめちゃこれいいね。あ、これキャノンバウショーツマーク3。へー、キャノン。キャノン。そんなママ入れないで。いや、結構ね、熱いよ、気をつけて。おいしい。すごい食べづらいから、こうやって持って食べた方がいいかもしれない。熱い。まあでも熱いって言いながら食べてるのなんか日本人っぽい。熱いけど美味しい。熱いけど美味しいよね。美味しい。ありがとう。美味しい美味しい。お腹いっぱい？大丈夫？はい。デザート大丈夫？デザートも食べたいですね。デザートは別腹。別腹。知ってるね。アイス来ました。別腹。別腹。アイスクリーム。昨日食べてたなんかおっぱいアイスみたいな、なんか。おっぱいちゃん。おっぱいちゃん。近い、似てる。おっぱい。今日のおっぱいちゃん。バニラ？なんでしょう、うん、バニラ。フルーツ。フルーツ。おいしそう。メロンとオレンジとストロベリー、いちご。うん、おいしい。アイスクリーム。これ2個一気に行こうとしたんだけど、さすがに無理だった。うん、最高。最高。メロンってある？オランダ。メロン？あるある。あるか、うん、うん、うわ、すごくおいしい。いちご、おいしい、いちご。フルーツとアイス一緒にね。おいしいですよ。甘い。甘い。いいね。うん、日本のフルーツ美味しい。じゃあ今日はありがとうね。いや、みんなありがとう。またね。あ、今日初めて鶏鍋を食べました。本当に美味しかったです。もう大輔のおかげで、あの、なんというご飯と鶏鍋を食べました。のどぐろ美味しかった。聞いてくれてありがとう。バイバーイ。ありがとう。じゃあね。エラのチャンネルもチェックしてね。はい。